承継者大使申請し工作図整理自負重列版逆法伝自動しか地小法旧所有一世改正せもしもよ、かさねちゃんが一人ぼっちで本当に辛い時はこの口紅を使いなさい。これを塗って欲しいものに。もう何ぼさっとしてんのよ。ったくわざわざ13回忌に来てもらってるっていうのにお礼の一言も言えないのかしら。お忙しいとこありがとうございます。ほら誰ほらこっち来なくていいからやってるの。ごめんなさいね。食べるって約束どうした。座って召し上がってくださいね。本当に暑くって。お疲れ様です。大変だったでしょう。いい。ちょっともうどこ行くのよ。前の法事の時お前の顔見ると酒がまずくなるって言われたから。たくどうもすみません。なんかね体調悪いのかしらね。お疲れ様です。思い出して。あなたが欲しいものは何？藤風さんですよね。誰ですか？ああ、羽歌金吾と言います。元演出家です。演出家。ええ、今はね俳優のマネージメントの方に回ってます。これうちの女優が出る舞台のチケット、よかったら見に行きませんか？なんで私に？助雄さんには昔お世話になってたんですよ。お母さんに？好きだったんでしょ演劇。お母さんの舞台もよく見に来ていたって聞きましたけど。ほらまた聞こえる。あの声が私を呼んでいる。何を言っているんだ。そんなことあるわけがない。あれがうちのタンザニーナです。綺麗でしょ。あの叫び声のなんて恐ろしい。どうして私たちはあの虎に怯えていけなければならないの？ねえおじい様。そんなもの聞こえるわけがないんだ。今夜は悲しい知らせがある。そんな予感がしてたの。だって今夜は虎がとても嬉しそうに泣くのですもの。来たな。じゃあまた明日よろしく。どういうことですか？どうだこっから眺めは。やりたくなるだろう客の前で。そんな私なんて。おう誰この子？誰ってこいつが例の重ねだよ。は？こんな子が私の代わり？代わりって？ああ、こいつは今スランプでね代わりになる人間を探していたんだ。そんな。お話にならないんだけど。
たい私に見られたくらいでおどおどしちゃって。ねえ、お芝居したことあんの？まずはその鬱陶しいマスク外しなさいよ。ねえ、羽二さん。これって何かの冗談？いや、俺は本気だよ。いい加減にしてくれる？こんなのに私の代わりが務まるわけないでしょ。おい、重ね。どうなんだ？さっきのこいつの芝居見てどう思った？本当は腹の中では笑ってたんじゃないのか？自分ならもっとうまくやれるって。そう。じゃあ、はい。ほら、やってみてよ。私よりうまいんでしょ？その化け物みたいな顔でやれるもんなら今すぐやってみなさいよ。何それ？こんなの首から下げてるの？返してください。返せ！返して！返して！お化粧したらちょっとはマシになるとでも思ってるんだ。こんなん塗ったら本当にお化けみたいじゃない？あなたが欲しいものは何？ひどい顔。教えてあげる。は？劣等感ってやつを。わかった。なんで私が？あの叫び声のなんと恐ろしい。どうして私たちはあの虎に怯えて生きなければならないの？ねえ、おじい様。今夜は悲しい知らせがある。そんな予感がしてたの。だって今夜は虎がとても嬉しそうに泣くのですもの。自信と優越感。でも本当の私はどういうこと？どういうことよ！説明して！どういうこと？入れ替わったの今。顔が入れ替わったの。説明して！もう二
度とやらないって決めてたのに。気持ちよかったか？震えるほど快感だっただろう、顔を奪った瞬間。おい、逃げることないだろ。おい、さっきのセリフはいつ覚えたんだ？まさか本物見ただけで覚えたのか？口すけおの血だな。お前ならやれる。心配いらない。あいつはお前と契約を結んでもいいと言った。お前が炭酸になるんだよ。俺は頼まれたんだ。お前の母親に藤助に頼まれたんだよ。娘を奈落の底から輝くステージの上に導いてほしいって。あの口紅を使ってな。欲しいんだろ、美しいものへの称賛と自信。その醜悪な面では絶対に味わえないはずのものが。来いよ光のもとへ、藤助と同じ場所へ。おい、私があの場所へ。どうぞ。どうしたのよ。私の顔に何かご不満でも？美人でもジロジロ見られるものなんですね。そうでも誰も嫌な顔をしない。ねえ、あんたはこの傷どうしたの？まあいいわ。オーディションまで時間がない。もっと人前で堂々とできるようになれて。わかりました。1週間経ってもあのざまか。ま、私の顔で大勢の前に出るのは初めてだしね。長年積み重なった劣等感ってやつは面の顔の下まで食い込んでるってやつか。こんな顔だったら私だったらとっくに死んでる。もう慣れたか、入れ替わるのは。今でも信じられないわよ。ねえ、あの口紅に何か秘密があるってこと？さあな、俺も詳しくは知らない。どうして送れなかったねえ、私送れなかったわよね。何やってんだあいつ。演じてるんでしょ。私はカモメ。いいえ違う、
私は女優。そうよ、女優なのよ。本当にカモメのニーナ役を狙うのか？ええ、ウゴー・レータの演出だ。すごい倍率だぞ。だからこそよ。あったのは高校の時だろ。向こうはもう忘れてるよ。だったらもう一度覚えてもらえばいい。演じることに喜びを感じ、感激し、舞台に酔いしれて自分は素晴らしいと感じるの。もしかして嫉妬してるのか？は？まさか。安心しろ。あいつはどうせ偽物だ。俺たちは化け物をうまく利用すればいいんだよ。名声は全て私のものだしね。必ず合格しなさいよ。そんなこと言われても。大丈夫。私の顔なら必ず合格するわ。あなたがミスしなければね。ウゴー・レータを知ってるか？名前くらいは。海外からも注目されてる若手の演出家だ。ただ最近はどうも行き詰まってるらしい。きっと今までとは違う要素を求めてるはずだ。普通の演技じゃ取ってもらえないということですか？お前はただ役に没頭すればいい。ニナの顔があるんだ。自信を持て。犬山愛です。よろしくお願いします。よろしく。この子ですよ。エスポワールプロの社長から頼まれてる子。じゃあちょっと台本のセリフやってみてもらえるかな？はい。コースちゃん、私遅れなかったわよね。もういいよ。ちょっとウゴさん、ウゴさん。途中で止められたんですけど、どういうことですか？いなかったみたいです。それでは次の方、丹沢ニナさんが、あ、どうぞ。丹沢ニナです。ダメですね、これは。じゃあセリフどうぞ。どうしたの？あれ、覚えてないの？次行きましょうか、向こうさん。コースちゃん、遅れなかったねえ、私遅れなかったわよね。一日中心配してたの。ハラハラしたわ。父が行かせてくれないんじゃないかってすっごく不安だった。でもさっき父がようやく母と出かけてくれたの。空がもう赤くなってしまって月が昇り始めていたわ。だから私は馬を飛ばしたの。本当よ。ウゴーなら気づくはずだ。重ねの異常性に。ダメよ。醜いあいつだけが持っている突出した執念。自分ではない何者かになりたいという思いこそが重ねの最大の武器だ。しちゃダメっていうの。宝刀物のたまり場だからって女優にでもなっちゃうんじゃないかって心配してるのよ。でも私は湖に惹かれてここに来てるの。カモメみたいにね。
私の胸はあなたでいっぱいなの。ありがとうございました。あんたもしかしてダメだったの？ちょっと聞いてる？どうだったのよオーディション。全力は尽くしました。本当に？ぼーっとしちゃって。気になったんです、右郷さんの視線が。どういうこと？なんかヘマしたってこと？いえ、そうじゃなくて、あの人だけはなんだか本当の私を見てるような気がして。そんなわけないでしょ。怖かった。けど嫌じゃなかった。羽二さんから。はい。そう。わかった。ごめんなさい、私。タンザーニナがカモメのヒロインの座を射止めたのよ。やっぱりウゴさん覚えててくれたのね。実はね、昔一度会ったことがあるの。ウゴさんが主催する演劇のワークショップに参加して、ウゴさんその時「君の美しさは武器になる」って言ってくれて、それがきっかけで私女優を目指したの。やっぱり覚えててくれたんだ。覚悟してね。服の選び方、体の作り方、ネイルにメイク、もっともっと叩き込んであげる。誰にも忘れられない最高のタンザーニナを作るわよ。歌うたいが来て歌うたえというが、歌うたいくらい歌うまくないのに歌うたわね。歌うたいが来て歌うたえというが、歌うたいくらい歌うまければ歌うが、歌う背筋を伸ばして。最近のあなたは怒りっぽいのね。すぐにシンボルのような表現を使うし。なんかさ、ニーナはもっとこうトレープレフに違和感みたいなのを感じてるんじゃないの？違う？最近のあなたはからもう一回。よーい、はい。まるで別人みたいよ。最近のあなたはから。よーい、はい。はい。いただきます。いただきます。野菜から。はい。背筋。はい。笑顔も忘れない。
やっぱり12時間ぴったりで元に戻るのね。朝の9時にキスして稽古に行ったら9時までには絶対に帰ってくる。分かった？はい。王さんちょっといいですか。今回ね参加してもらうベテランの中村さん。おはようございます。よろしくお願いします。よろしく。丹沢ニナです。彼女が大和っていうのは花がありますね。あれ丹沢ニナです。惚れちゃった。お願いします。そうじゃない。それではそろそろ顔合わせと本読みを始めます。皆さん席にお着きください。夕方湖畔に腰掛けてただ浮世を見つめる、こんなに楽しいことってありませんね。でも思うんですけど、創作の楽しさを知ってる人にとってそれ以上の楽しみはないんじゃないかしら。あんまり褒めないで。みんなが褒めると恥ずかしくて穴に入っちゃうの、この人。そういえばいつだったか、モスクワのオペラ座で有名なシルバっていう歌手がこんな幸せがあったなんて。ここには私の居場所がある。劇場がシーンとなっちゃったな。ここもシーンとなっちゃったね。どうした？すみません。すいません。大丈夫か？すみません。大丈夫か？大丈申し訳ありません。この子、そうそうたる皆さんと一緒に舞台に立てるのが本当に嬉しいみたいで、なんかこう込み上げてきてしまったみたいで。いけるか？彼女体調を崩して大役立てられてすいません。くすぶってた時期があるそうなんですよ。相当な覚悟を持ってここに来てるんですよ。今日は本当にすみませんでした。そんなの気にすることないって。そうだよ、リナちゃんはヒロインなんだから、ドーンと構えてればいいんだよ。もうこうドーンと。そうありがとうございます。ダメよ、もう若い子泣かされちゃう。何の俺が泣かしたわけじゃないでしょ。いや、あんたでしょ。こっちこっち。いや、すみません。ごめんね。私がみんなの中心にいる。相手の顔を見て笑うことができる。やだ、そういう暴力的な目じゃ。ちょっとごめんなさい。もしもし。そろそろ時間だぞ。外に車を回してある。わかりました。すみません、私そろそろ。まだいいじゃん。今日はニナちゃんが主役なんだよ。イエーイ。待ってくれ。言っておきたいことがある。正直俺は演出家として思い通りに行き過ぎていた。運が良かっただけかもしれないが、それで舞台がつまらなくなりかけてたんだ。そこに君が現れた。何にも染まってない不
思議な役者が純朴なロシアの娘で名声と栄光に憧れて女優を志したニーナはカモメのごとく飛び立とうとする。まさに君そのものだ。君となら作れるかもしれない。俺の想像すら超える作品が。期待してるよニーナ。まるでシンデレラだな。まさか惚れたのか王子様に。そんな私が人を好きになるなんてそんなことできるわけないじゃないですか。できるだろう、ニーナの顔なら。それにウゴはお前の中身を見てるのかもしれないぞ。こんな時間まで何してたのよ。舞台の人たちと食事をしていて。まさかウゴーさんにその顔見られてないわよね。それは大丈夫です。そこで待ってなさい。あの子私の名前に傷つくようなことしてないわよね。ははウゴはすっかり丹沢ニーナのことが気に入ったみたいだよ。帰り際追いかけてきて期待してるって言ってさ。いい雰囲気だったぜお前たち。明日またよろしくね。ああんたウゴーさんと何話したの？お芝居のこといろいろ。いろいろってニーナのこととかチェーホフの描きたかった世界とか全部私に教えて。ウゴーさんと何をして何を喋ったのか全て。私お前の美しさを飲み干したい。お前の体に飢えてるの。果実やお酒じゃ慰められないのよかな。やべみたいくさ気持ち悪い。私なんて殺されても仕方ないのに。疲れたわ。もしもし。見たわよ雑誌のインタビュー記事。見開きな。お前もだいぶ有名になってきたな。あれは私じゃない。趣味とか好きな本とか全て重ねのことになってるじゃない。仕方がないだろ。重ねはお前の全てを知ってるわけじゃないんだ。そこはあなたがきちんとマネージメントしてよ。私が舞台に戻った時どうするつもり？分かったよ。これから気をつけるよ。それよりニナ、お前最近目の下のクマがひどくなってきてるけど。まさかお前。大丈夫よ。ちょっと寝不足なだけ。
重ねを疲れた顔で舞台に立たせるわけにいかないから頼んだぞ。どっちが大事なのよ。眠っていたので顔だけ借りていきます。重ね。先生と同じようにモスクワに行きます。あちらでお会いしましょう。スラビアンスキーバザールに泊まりなさい。急がなくては。もう少しだけ。君は本当に美しい。また会えると思っただけでなんて幸せなんだろう。もう一度見られるんだ。その素敵な眼差し、言葉にならない美しさ、優しい微笑み。私の愛しい人。はい、ストップ。すみません。あのさ、もしかして俺のことを生理的に無理とかそういうこと？いえ、そうではなくて。リップ貸しましょうか。え？リップ。リップ？本番も近いし、そろそろタイミングとか確認しておきたいんだけどな。すみません。一旦休憩にしよう。どちら様？すみません。この人私の付き人で。どうしてここに？ちょっと来て。どういうつもりよ。勝手に顔盗んで。どうしたんですか？あんた、私が眠ってる隙に私の人生まで全部盗むつもりでしょ。待ってください。何言ってるんですか？私がずっと眠ってる間に。変更の方も行きで大丈夫ですか？このような変更のまとめて上げておきますのでだけ。そろそろいいか？どうしたんだ？いえ。じゃあ第4幕の27ページ、ニーナが戻ってきたとこから行こうか。お願いします。よーい、はい。だんだん分かってきたぞ。問題は形式が古いか新しいかということじゃない。形式のことなんか全然考えずに書くこと、心の中から自由に流れてるもの、それを書くことなんだ。今のは誰かが石段を駆け下りている。誰だ？ニーナ！ニーナ！君なんだね、やっぱり。予感がしてたんだ。一日中心がひどい。何しに来たんだよ。僕の優しい人。僕の大事な人。泣かないで。ね、お願いだからもう泣かないで。誰かいるわ。誰もいないよ。ドアに鍵をかけて。じゃないと誰かが入ってくる。誰も入ってきやしないさ。まさか入ってくるわ。本物の皆さんです。アルカージナさんがいるでしょ。ドアに鍵をかけて。私がやるから顔返せって。心配しないで。服も交換させられました。もう誰も入ってこないから。ここは前は
は客間だったわよね。私全く変わっちゃった。どうしたんだ。君らしくないぞ。それじゃ素人もいいところだ。皆さん、皆さん、皆さん。すいません。すいません。申し訳ありません。すいません、本当に。待ってください。待って、皆さん、待ってください。離して。顔を返してください。返してですって。これは私の顔よ。本番が近いんです。稽古を止めるわけにはいきません。冗談じゃないよ。誰があんたのために。皆さんのためです。ここで帰ったら丹沢ニナは信用を失います。それでもいいんですか？何を偉そうに。女優気取り。おいおいおい、ちょっと待って。ちょっと落ち着けよ。風にちょっとあっち行ってよ。なあ、俺が話すから。どうしたんだよ、ニーナ。気にするな。なあ、あいつ毎日稽古やってるんだ。決してお前の演技力が劣ってるわけじゃない。それにな、風音が舞台に成功したら丹沢ニナの名前が世の中に知れ渡るんだ。だけど。だから落ち着け。な、風音を利用してるのはお前だ。お前がこのゲームを支配してるんだよ。病気が治ったらあの化け物は捨てればいい。余計な下積みは全てあいつに任せる。な、お前生まれながらの女王だ。な、重ね、ちょっと言ってやってくれ。安心してください。右近さんには芝居ができる女優だってもう一度見せつけてやりますから。おい、後編飲み行くぞ。いいっすか？いやいやいや、お前は行くんだよ。いいっすか？おい、ぺっちゃん行くでしょ。おごりっすか？お疲れ様です。右近さん、今日はニナが迷惑をかけてしまってすいません。どうしたんですか、今日の彼女。いや、ちょっと悩んでることがあるみたいで。相談に乗ってやってくれませんか？お願いします。すいません、本当。いいえ、違うわ。私は女優。そうよ、女優なのよ。役者の迷いが客に伝わる。悩みがあるんだったら相談に乗るぞ。もしかしてキスシーンのことか。何が引っかかってるんだ。ないんです。私、男性とキスしたことないんです。不思議な子だな、君は。像がブレてるんだ。おとなしそうに見えるが気の強さが芝居に現れている。しかも奔放そうに見えて本当は誰よりも奥手か。君のような子は初めてだよ。君はみんなと明るく笑ってる時よりも一人だけ違う方向を見て目を伏せてる時の方が美しい。君の心はおそらく誰も知らないところにあるんだろうな。だけど俺だけには見せてくれないか、本当の君を。
演技指導ですか？違う。おう、重ねは。おいおい、一緒に帰らねえのか。なんだよ、呼んでこいって言っただろうよ。遅かったな。ごめんなさい。あれ、教えてもらったか、キスシーン。まあ演出家と女優なんでよくある話さ。ようやく気づいた。私は観客じゃなくて右郷さんの記憶に刻まれたかったんだ。右郷さんだけは譲らない。ようやく歩き出しましたよ。あなたと同じ道を。いよいよ明日ね。私にできることがあったら何でも言って。どうしたんですか？何が？なんだか最近優しいですけど。そう？何もしてない私がサポートするのは当然でしょ。私たちはチームなんだから。はい、ほらカバン持って。はい、いってらっしゃい。行ってきます。ニナさんが右郷さんのことを好きなのは分かっている。でもこの気持ちは抑えられない。何な、やっぱり稽古の後に会うことはできないのか。もっと知りたいんだ、君のことを。どうした？わかりました。今夜時間を空けます。
いよいよ本番ね。楽しみにしてる。体調は大丈夫？ありがとう。最近はすっかり元気だから安心して。今夜本番前の決起集会をやることになりました。どうしても断れないので延長お願いできますか？お疲れ様です。分かった。今夜8時にそっちに行くから。稽古頑張ってね。お疲れ様です。どうだ、自分のために用意された舞台に立った気分は。当たり前だけどやっぱり全部偽物なんですね。だが芝居が始まれば本物に見える。まるで私みたい。観客が最も感動するのはどんな時だかわかるか？偽物が本物を超えてしまう瞬間だよ。頼んだぞ。ニナさん、ごめんなさい。こんなところまで来てもらっちゃって。ヒロインがいないと困るものね。12時間延長お願いします。じゃあもう一度。あんたはステージの上の巨匠。舞台から降りたら役目は終わるの。ニナさん、羽二さんに確認したの。今夜スタッフの決起集会なんてない。あんた、ウゴーさんと会うつもりでしょ。それは私が行く。本物の私が。返して、返せ、返せ。調子に乗ってんじゃないわよ、偽物風情が。化け物の顔が傷ついたって誰も困らないでしょ。本番前の私の顔に傷ついたらどうしてくれる。いや、私はこれからウゴーさんに抱かれてくる。あんたのおかげですっかり愛されてるみたいだから。私ね、ここにほくろがあるの。一度抱かれればウゴーさんは私の体を覚える。あなたは二度とウゴーさんとは繋がれない。残念だったわね。それともあんたが代わりに行く？その顔で。ウゴーさんはきっと気づかない。見えるものが全てだもの。
も眠れなかった？私とお坊さんのこと想像して。夢のようだったわ。何よその目は。そうだ、教えてあげよっか。偽物のあなたには知ることのできない喜び。体白くまでウゴーさんがどんな風に愛してくれたのか。分かった。たくさん。そうね。もう終わりにしましょう、私たち。今すぐ出てって。出てって！それでいいの？あなたが本物になればいい。ニナさん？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 ニナさん！羽田さん、ひなさんがターリア病。ああ、急に発作に襲われてそのまま何週間も眠り続ける。そんな病気が。ニナの持病だ。同じような発作を何度も繰り返してる。病院に連れて行かなくていいんですか？バカ、舞台初日にヒロイン役を入院させるわけにはいかないだろう。でもいいから、お前は芝居に集中しろ。その方がニナのためだ。もしかしてこんな時に備えて私を用意していたんですか？ほら、もう本番が始まるぞ。急げ。母さんね、みんなお前を待ってるんだ。無理です。偽物を本物に見せるのが演劇だ。客にとって中身なんて何だできません。こんな状態で私が顔を奪ったらニナさんの人生を乗っ取ってるみたいじゃないですか。おい、いい加減にしろよ。なんだ、耳障りなんだ。そんな甘っちょろするよな。お前を一生この顔でいるつもりか？あ？おい、この顔で見るんだよ。この顔、お前から全てを奪ったんだ。家族も友達も笑顔も人並みの小さな幸せももう全てだ。そうだろ？違うか？お前はまた奈落の底に戻りたいのか？もしかして泣いてる？これでも女優の子なの？お母さん、本当に女優？死んだよ。マジでありえないんだけど。
大丈夫か？私また発作が起きたんだ。どれくらい寝てたの5ヶ月ちょっとかな。そんなに、カモメは？ああ、重ねが返事切ったよ。それからあいつは別の舞台も一本やりきって今じゃ CM にも出演している。これ丹沢ニナは期待の新人女優ってやつだ。それからお前は今次の公演に向けて稽古中だよ。サロメ、国立芸術劇場。いいさ、藤原義雄だ。どうだ？藤原って？ほら、フランスでロワール賞を取った藤原だよ。共演者も超一流。海外の有名な演出家や映画監督を見に来る。丹沢ニナの今後の女優人生がかかった大舞台だ。難しい役どころであいつもまだ試行錯誤だけどな。おい。ただいま。ニナさん。母さんね。よかった。本当によかった。感謝するんだな。栄養の補給やストレッチ、下の世話まで全部こいつがやってたんだ。久しぶりの食事なのですごく薄味にしたんですけど大丈夫でしたか？よかった。少しずつ普通の生活に慣らしていきましょう。右郷さんは？右郷さんとはどうなったの？ニナさん嘘ついてましたよね。本当はあの夜ニナさんは右郷さんと何もなかったんですよね。なんだかいつもと違うよね。そうですか？ほらいつも通りの私ですよ。今の君には心の奥に何か秘めているような深みがない。あれが君の一番の魅力なのに。君は本当にニナなのか？なんで？ごめんなさい。私あの後右郷さんに誘われて。彼驚きませんでした。私が処女だったこと。でももう彼とは終わりました。仕方なかったんです。今の丹沢ニナはそんなことしてる場合じゃなかったから。そんな。ねえもう本当にやめない？こういうこと。それはできません。丹沢ニナはもう私たちだけのものじゃないんです。空いてるから入って。誰？すみません。今の状況を分かってもらうためにゲストを呼んだんです。ごめんね、遅くなっちゃって。お母さん。ニナ、こちらは？マネージャーのかさねさん。会うの初めてだっけ？ああ、お世話になっております。ニナの母でございます。はじめまして。ああ、いい匂い。そうそう、あなたの大好物のビーフシチュー作ってきたの。嬉しい。サロメの稽古で忙しいだろうから元気つけてもらおうと思って。
ごめんなさいね。なんか親バカで。でもこの子ほら病気のこともあって昔から学校も休みがちで友達もなかなかできなくて本当に心配してたんです。でも今は大勢の人に応援してもらって私も何か力になれればなーってありがとう。でもこれぐらいのことしかできないんですけどね。そんなことない。笠根さん、ニナのことこれからもよろしくお願いいたします。はい、よろしかったら笠根さんも召し上がってください。お口に合えばいいんだけどな。やっぱり俺の狙い通りだっただろ。あいつはずっと母親に迷惑をかけてきたからな。母親を使えばうまくいくと思ったよ。ニナさんを利用して舞台に立ち続けて。ひどいですよね、こんなこと。まだまだ可愛い甘ちゃんだよ、お前なんて。よかな。怖いわ。ここにいらしてはなりません。さあ参りましょう。ユダヤの預言者ヨカナーン、王すら恐れるその聖者に王女のサロメは恋に落ちる。あの男純潔だわ。あの月と同じように純潔だがヨカナーンは汚れた血脈のサロメを呪われた存在だと拒絶する。殺された亡きフィリポスの娘。下がれバビロンの娘。私が愛おしいのはね、ヨカナ。お前のその唇なの。私はお前を見たくない。もう二度とは見ぬ。お前は呪われている。サロメ、お前は呪われているのだ。サロメはヨカナーンを手に入れるために実の父を殺した憎き王の前で踊りを披露する。サロメは汚れなき少女のように自分の欲する者への異常な執念に支配され始める。帯を使わす。何が欲しい？何なりと望むものを申してみよう。ヨカナーンの首を。ヨカナーンの首を手にしたサロメは永遠の口づけを手に入れ、物語は結末を迎える。私お前にキスしたよ、ヨカナーン。私お前にキスしたの、ヨカナーン。お前の唇。なんだバカは！それがサロメだと思ってんのか。すみません。愛する男を殺してまで手に入れた。その時出てくる叫びがそれか。もっと役に潜り込め。
二度と私にそんな古けた芝居を見せんな。休憩だ。15分休憩にします。お金借りにでも来たの？言ったでしょ。もう伊沢さん、全部あんたの養育費に使っちゃったって。ねえ、もういつまで突っ立ってんのよ。お線香あげなさっさとやって出てって。もうあんたみたいな化け物いて気味悪いのよ。重ねの母親は藤助夫なの？あ？本当にこの人が。もう何今それ言ってんのよ。ねえ、私はどこで生まれたの？お疲れでした。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様です。怖いのか、サロメという役に飲み込まれるのが。飲み込まれる？私が？サロメはヨカナーの唇を手に入れるために相手を殺して口づけをする。まさにニーナの全てを奪おうとしているお前そのものだ。何が言いたいんですか？助夫さんも同じだった。サロメを演じた時、助夫さんは自分がサロメという呪われた女になることを恐れた。まさにサロメは助夫さん自身だったからだ。知りたいか？母親の秘密を。お母さんの秘密。羽田さん。助夫さんも使ってたんだよ、その口紅を。あの人は全てをかけて舞台に立っていた。どんな犠牲を払ってでも、どんな罪を犯してでも。伝説の女優藤助夫は他人の人生を乗っ取って光の元に立っていたんだ。お前ならいけるなあ。もう一度俺に見せてくれ、藤助夫の舞台を。
だったんですね。お母さんと同じ道を歩ませるのが。ああ、ニナはお前に捧げる生贄だ。あいつを支配しろ、食い尽くせ。全てを飲み込んだ時、お前は淵助にたどり着くんだよ。どうした？逃げるのか、サロメから。お前は舞台の上でしか生きられない。サロメになれよ。重ね。本当は気づいてたんでしょ？お母さんの秘密。おかえりなさい。ただいま。一杯付き合ってくれませんか？サルメのプレッシャーで飲みたい気分なんです。こんな時間までどこに行ってたんですか？私のこと嗅ぎ回ってたんですよね。おばさんから連絡があったんです。二度と帰ってくんなって。あなたが通っていた小学校にも行ったの。5年の担任だった相沢先生って人が私に気づいて謝ってきたわ。あったあった。いじめられていたのを助けられなかったって。みんな映ってるわ。あなたは小学校の学芸会の時、口紅を使っていじめっ子だったいちかちゃんの顔を奪った。そして秘密を守るためにいちかちゃんを殺した。あれは事故です。嘘！あんたが学校の屋上から突き落としたんでしょ。嘘じゃない。だって私その場で見たんですから。お前なんか見に来んない。邪魔なんですけど。何やってんの？なんか言いなさいよ。ちょっと何すんのよ。なんで？何これ？なんで？確かに私はあの時初めて人の顔を奪いました。僕が嫌いかい？いいえ、そんなことは。だったらいいじゃないか。私はもうここにいちゃダメなの。今は仮初めの姿なの。自信と優越感、夢だったお城の舞踏会で生まれて初めての快感だった。いちかちゃんの目で
世界を見たわ。全然違った。私の知ってる世界とは。バッカみたい。グダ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 くだらない。早く元に戻しなさいよ。ねえ、早く早く。いちかちゃんの顔を切ったらどうなるのかな。私は怖くなって逃げ帰りました。口の怪我が治って学校に戻った時にはいちかちゃんの机には花が飾られていた。ね、事故ですよね。あんたが殺したのも当然じゃない。私は殺したりなんかしない。大切な顔の持ち主よ。私の人生乗っ取るつもりでしょ。知ってるのよ。あんたのお母さんが口紅を使って他人の顔を盗んでいたこと。あんたら親子、他人を鎖で縛り付けて奴隷にして舞台に上がってる。出てって、出てって、二度と私の前に現れないで。もう決めたんです。サロメになるって。あんたまさか。睡眠薬、普通の人でも多い量なんですけど、ニナさんが飲んだらどうなるんですかね。おやすみなさい、ニナさん。羽二さん、ニナさんがまた発作で倒れました。これで終わりじゃないわよかな。そうよ、きっとキスをすることになるわ。ただ愛だけを見つめて生きてればいいのよ。そうでしょよかな。お前の娘は化け物以外の何も。お前が抱えているのは殺してまで手に入れた愛する男の首だ。あと愛と供給だ。もう一度お願いします。
それはゼロに向かってまっすぐな。虻田君。はい。思い出さないか。何をですか？淵助よ。どことなく似てるような気がしてね。いや、まだまだです。ただ本番でどこまでたどり着けるかは楽しみです。お疲れ様です。お疲れ。いよいよだな。藤原が褒めてたぞ。藤助より似てきたって。いい加減にしてくれる？死んだ人間に私を重ねるのはやめなさい。いいから早く車を回して。帰りまで時間がない。急いで顔リセットしないと。やっとたどり着いたね。丹沢ニナのヒノキ舞台。見せてあげる。偽物が本物を超える瞬間を。何恥ずかしがってんのよ、もう。今夜のサロメ姫はなんという美しさだ。見てあの月。皆さんお願いします。お願いします。あ、姫が立ち上がった。うんざりした様子でテーブルを離れた。姫がこっちに来る。間違いない。俺たちの方にやってくれ。お願いだから見ないで。迷子の鳩、風になびく水仙みたいな銀色の花。わかるだろう。姫は今迷子の鳩なんだ。だから俺たちが導いてやらないと。どうした？だからやばい。何でもいい。火を灯せ。どうした？俺のも聞いてるか。早くつけろ。あんなところにいるなんてもう耐えられない。もうたくさん。あの目。どうして王様あんな目で私を見つめるの？まぶたをピクピクさせながらモグラみたいな目で。仮にもお母様の乗ってたる人があんな目で私を見るなんておかしいでしょ。何考えてるのよ。大丈夫。本当はそんなの分かってるから。無駄なことだ。わしはあれが踊るまでは奥へはいかぬ。さあサロメ、踊れ。このわしのために。踊ってはなりません、サロメ。いつでもいいわよ、王様。おお。
うしてここに？見に来たのよ、最高の舞台を。ずっと起きてたのか？じっと息を潜めてた、この日のために。どういうことだよ？さっき重ねが塗った口紅は偽物よ。もうすぐあいつは醜い顔をさらす。さあ楽しみましょう。偽物の化けの皮が剥がれる瞬間を。実に見事だった。新坂、お前の娘がこのわしのために踊ったの。さあサロメ、褒美を使わそう。何が欲しい？何なりと望みのものを申してみよう。よかなの首を。よくぞ言ってくれました、サロメ。それはならぬ。さすが私の娘。よかなの首をちょうだい。そうです。よくぞ言ってくれました、サロメ。それをあなたに言ったらちっちゃくだなんて子供騙しのほどがありますわ。おはようにな。ずっと寝たふりしてたけど。気づいてたの？あなたが偽物の口紅で私をはめようとしてたこともね。どういうこと？部屋の時計を5分だけ遅らせておいたの。だから顔が戻るのはちょうど今、サロメが舞台から消えてる間だったってわけ。だったら何？本物の口紅を潰した。これであんたはもう終わりよ。バカね、ほんとバカ。大切な口紅を渡すわけないじゃない。本物はこっち。朝のうちに私がすり替えた。なんでわざわざそんなこと。決まってるじゃない。あんたのその顔が見たかったからよ。さあ返して、私の顔。早く戻らなきゃみんな待ってるの、丹沢ニナを。
私はもう舞台に戻らない。あんたはもう丹沢ニナじゃない。来ないで。盗まれるくらいならこの顔を壊す。こんな顔で生きていけるの？生きる。無理に決まってるでしょ。綺麗な顔でずっと生きてきたあんたに耐えられるわけがない。見た目なんてどうだっていい。そんなわけない。この顔になって骨の髄まで分かったはずよ。どうしようもない劣等感ってやつが。私はあんたとは違う。自分自身でいられるなら醜い姿だって構わない。私はあんたみたいに中身まで醜くないから。あの男は神の使いなのだ。神の指先があの男の体に触れたのだ。とにかくそうとしか思われん。どうしたらだ。もしもあの男が死にでもしたら何か災いが起こるかもしれん。この橋の上にだ。いないです。覚えていよおい、大丈夫か？重ね。おい、何やってんだ。終わらせないから。え？丹沢ニナは終わらせない。おい、お前何やってんだ。おい、救急車を呼んで必ず助けて。お前はどうするつもりだ。重ね。違う。私は丹沢ニナよ。皆さんお願いします。お願いします。お願いします。さすが。どうぞ。お願いします。皆さん帰りました。間もなくです。よくぞやってくれましたこと。王女様、お望みのものでございます。よかな。お前はその唇にキスをさせてはくれなかった。でも今こそ私キスをするわ。熟れた果実をかじるみたいに歯で唇を噛んであげるわ。しっかりしろ。殺して救急車到着しました。お願いします。大丈夫ですか？聞こえます？ちょっとすみません。お願いします。自分の名前言えますか？ちゃんとお前に言ったわよ。さあ
でもどうして私を見てくれないのよかな。あんなにも恐ろしく怒りと蔑みに満ちていたお前の目が今は閉じてしまっている。どうして目を開けてまぶたを開けるのよよかな。どうして私を見てくれないの。私が怖いのよかな。それで見てくれないの。お前は私を欲しがらなかったよかな。お前は私を拒んだ。私にひどい言葉を投げつけた。まるで商家浮気女のように扱ったこの私を、サロメを、ヘロディアの娘をユダヤの王女。よかな、よかな、よかな、よかな。お前だけだったのよ。私が恋した男の人は他の男なんて吐き気がする。でもお前だけは綺麗だった。綺麗だった。どうして私を見てくれなかったのよかな。あんなにも好きだったのに。今だって大好きよ。よかな。愛しているのはお前だけ。お前の美しさを飲み干したい。お前の体に飢えてるの。お酒や果実じゃ慰められないの。ねえ、これからどうしたらいいの。よかな。一目でもいい。私を見てくれさえしたらきっと私に恋したはずよ。愛の神秘は死の神秘より大きいの。人はただ愛だけを見つめて生きてればいいのよ。そうでしょよかな。化け物だ。お前の娘は化け物以外の何者でもない。私あの子を誇りに思いますわ。私やっぱりここにとどまりたくなりました。必ず災いが起こる。わしはもう何も見たくない。何者にも見られたくない。代わり目を消せ。月を隠せ。星を隠せ。私お前の唇にキスしたよよかな。私お前の唇にキスしたのよかな。お前の唇に私キスをした。あの女を殺せ。小さな願いは誰の
Black